自分たちは何のために開発してるんだと。そのグリーンテクノロジーをレースの方に持ってこないと俺らがやってることも全く意味がないことになるねと。ハイブリッドをやるんであれば市販車の進化とか進歩に必ず貢献できるようなプロジェクトにしようと心に決めました。普通の車の開発とレースの開発と大きく違うのはタイムスケールなんですよね。3ヶ月かかるやつが3週間でできたりするんですよ。それくらいレースは開発のスピードが速いんですよ。だからこのハイブリッドの技術をレースに使うことによってもう確実にその技術の進歩のスピードが速くなります。電気的に貯めたエネルギーを使って加速してもいいのがハイブリッドの特徴。大容量の改正を行って大容量の出力瞬時に行う、これを可能にする技術です。今僕らはもう改正したエネルギーを全力パワーで使って3秒で受け止めて次の3秒で全部使えるような技術。ハイブリッドっていうのはすごくダイナミックなんだよ、スポーティーなんだよっていう、そういうのを分かってもらえればなと思います。600キロの重量だったものを100キロぐらいまで軽くしないとレースに出れないんで行かないといけないんですけど、ものすごい遠い目標なんで寝入るんですよ。その当時は本当に苦しかったですね。みんなで励まし合いながら一つ一つ壁を越えていったことが、もうこれだと無理ですって諦めなかったことが去年の参戦につながったのかなって。いつになったらこの技術がフィードバックされますかっていう質問をよく受けるんだけど、もう毎日です。彼らが一緒に入ってきて一緒に苦労して毎日泣いて失敗して、それは毎日市販車にフィードバックされてる。自動車の進歩や進化に向けては今確実に貢献しつつある。レース屋にレースに対する意気込みはどうですかって聞くと、もう答えは一つで、その勝ちたいに決まってるんですよ。ボクサーと一緒です。いや今日はノックアウトされずに頑張ることですっていう人はいない。どういう状況でも勝つためにいきます。